皆さんこんにちは。長年未解決とされてきた事件や謎の基地とされる場所について先日大きな進展がありました。ロズウェル事件。ロズウェル事件に関しては50年以上も前の話なので知らない人も多いかと思います。この話も都市伝説界隈では超有名で面白いので、まずはその話からいきましょうか。いやー、僕の世代ではめちゃくちゃ有名な話なんですが、今の若い世代の人たちがロズウェル事件を知らないなんて、僕はめちゃくちゃびっくりしましたね。これは僕が伝えていかねば、そう思っているんで、今回の動画も必ず最後まで見てくださいね。未解決事件といえば、ロズウェル事件を外すわけにはいかないんです。きくよちゃん、ロズウェル事件って知ってる？知らない。やっぱ知らないか。まあちょっと説明していくからよく聞いといてね。はーい。1947年の7月2日、アメリカ・ニューメキシコ州のロズウェルという地域に1機の UFO が墜落しました。それを軍が回収したんですが、当時は UFO という言葉がなかったので、空飛ぶ円盤を当局が捕獲し回収したと新聞記者の前で発表したんです。でもなぜかその数時間後にそれを全否定したんですよ。いやー、円盤違いましたわ、これ観測用の気球でやんした言うて訂正したんです。何それ、明らかに怪しい。7月9日付の新聞では気球でしたという記事が載りました。この円盤なのか気球なのかわからん物体の第一発見者は牧場主のマック・ブラゼルという人です。墜落の日の天候は嵐で落雷もすごい日でした。彼が牛の様子を見に行ったら牧場内に変な物体が散らばっていて、なんじゃこりゃー言うて地元の保安官に連絡をしたら、保安官からロズウェル陸軍飛行場に連絡が行って、軍の人たちが現場を見にやってきた。そして軍の人たちもなんじゃこりゃーとなって、それを受けて軍の報道官が空飛ぶ円盤が見つかりましたと発表したという流れでした。軍はその地域一帯を封鎖して墜落物を持ち帰ったところ、ちょうど同時刻に軍に別の情報が入ったんです。何？ロズウェルから200キロぐらい離れたサンアウグスティンというところにも、あいやー UFO のようなもんがこっちにも落ちてますせーって連絡が入ったんです。ロズウェル事件の現場は2カ所あるんですね。サンアウグスティンの方ではテキサス工科大学の考古学者ウィリアム・カーリー・ホールデン教授の一団がフィールドワークをしていたんですが、そこになんと10メートルくらいある物体が墜落したというんです。教授が驚いて警察当局に連絡し、そこで円盤状の墜落物とその中にいる搭乗員といいますか、なんと宇宙人を目撃したというんです。宇宙人いたの？とんでもない話ですよね。ここからこのニュースは世界中を駆け巡りとはならなかったんです。なんで？すごい大ニュースなのに。不思議なことにこの事件の話はそこからパッタリと出なくなりました。何十年もね。得体の知れないものが墜落してきたのですよ。30年以上も経った1980年代まではほとんど誰も知らないローカルの事件となっていたんです。それが The Roswell Incident という本が出版されたことがきっかけで世間に知られるようになりました。日本でもニューメキシコに落ちた宇宙船という放題で本が出版されて、この話はようやく有名になりました。ロズウェル事件は一体どこまでが本当なのか。そもそもの発端である軍が空飛ぶ円盤を捕獲したと発表して、その次の日にやっぱり気球でしたと記者会見したことは紛れもない事実で、その時にロジャー・レイミーという軍のお偉いさんがメモを持って説明しているんだけど、世の中のマニアたちはそのメモを解析するんです。画像拡大してなんて書いてあるか解析するのね。するとそのメモには犠牲者とかリスクとかそんな単語が書かれていたそうです。気球だった割にはなんか物騒だね。1947年7月9日の記者会見で気球の残骸を見せるロジャー・レイミーが気球を持って回収した物体について説明している写真があるんですが、そのネガフィルムは今誰が持ってると思いますか？タカちゃんかな？持ってない。答えはビル・ゲイツなんですよ。ビル・ゲイツ？なんかこれはありそうな匂いがしてきますよね。ロズウェル事件で面白いのは軍の説明が二転三転しているところです。最初は空飛ぶ円盤、その数時間後には観測気球だと修正。ただ90年代になってからもまたもやその説明を覆すんです。今度は気球は気球でももっと軍事的な利用をするモーガル気球だったんだと言いました。もう自分で怪しいですよって言ってるようなもんだね。そう、当時墜落物を実際に見た証言者たちはもうほとんど亡くなっていますが、彼らは誰一人として気球だったとは言ってないです。全然見たこともないものだった、そんな風に証言しています。
いろんな憶測が生まれる事件ですね。これがロズウェル事件の概要です。そしてロズウェル事件と関連して、これまた都市伝説界隈の重鎮とも言えるのがエリア51。それ、コヤッキーさんの真似か。気づかんかった。アメリカ西部のネバダ州といえば、合法カジノで栄える娯楽都市ラスベガスのきらびやかなイメージを真っ先に思い浮かべる人も多いでしょう。しかし実際には州内のほとんどの地域に砂漠が広がっており、昼は暑くて夜は寒い上に乾燥も厳しいため、人が快適に活動できるところはあまり多くありません。この点に着目して設置されたのがエリア51と呼ばれる施設です。人がほとんど寄りつかない広大な土地に位置するエリア51。アメリカ政府は長年にわたってその存在を認めてきませんでしたが、2013年にアメリカ中央情報局 CIA が存在を認める文書を発表しました。その内容によると、エリア51は軍事関連の研究開発と試験を行うための基地とされています。第二次世界大戦後にソビエト連邦と冷戦状態になったアメリカは、ソ連の動きをこっそり偵察できるように極秘でスパイ用偵察機の開発を決めました。そのテスト飛行を行うとき、ネバダ州の砂漠の中なら誰にも知られないだろうというわけで基地の建設地に選ばれたんです。軍事施設なのに、なんでミステリースポットみたいな扱いされてるんだろう。軍事施設がミステリースポットになった理由は、その内部でどんな研究が行われているのかは公開されていないからでしょう。エリア51は現在もしっかり稼働しており、Google Earth を参考にすると建物の増築が行われている様子も見て取れます。軍事の研究家やジャーナリストは、新種のストレス戦闘機の開発、新たな通信技術、レーザー技術の研究などの可能性を指摘していますが、あくまで憶測の域を出ないんです。存在が認められた現在でも、このように謎多き施設なんですから、極秘とされていた当時に、この辺りは何かがおかしいと思われても仕方のない話ですね。実際のところ、偵察機のテスト飛行が開始された1955年からエリア51周辺では、未確認飛行物体、つまり UFO を目撃したという人が急激に増えたんです。その目撃者の大半は航空機のパイロットでした。当時の航空機は現在の航空機の半分くらいである2万フィートほどの高さまでしか飛べませんでした。その一方、エリア51で開発された偵察機は6万フィートほどの高さまで飛べたんです。パイロットにしてみれば、見たこともない高度で高速移動する偵察機は UFO としか思えなかったでしょう。それは UFO だって言っちゃうね。こうしてエリア51は有数のミステリースポットになり、UFO 目撃談がずっと絶えませんでした。そうやって都市伝説ができるんだね。不思議なものを見てしまったら、さらなるミステリアスな想像を止められなくなるのが人というものですよね。僕もエリア51に取り憑かれている一人です。エリア51も例外ではなく、宇宙人も近くにいるはずと多くの人が考えるようになりました。そしてエリア51の内部には UFO や宇宙人が保管されているという都市伝説が今なお語られているんです。先ほどのアメリカ軍が UFO を気球だったと訂正した報道、これを聞いたアメリカの人々は、アメリカ軍が UFO や宇宙人を回収して保管していると噂するようになったんです。エリア51で UFO や宇宙人の研究が行われているという都市伝説は、オカルトマニアの間では現在も非常に根強い人気を保っています。映画インデペンデンス・デイの中でも、実は政府が宇宙船を隠していた、そんな場所としてエリア51は登場します。この他にも、ロズウェル事件で回収したのは宇宙人ではなく、ソ連が遺伝子操作で作成した小人のパイロットだったとか、1969年にアポロ11号が果たしたとされる月面着陸の写真はエリア51で撮影されたものなど、想像力豊かな都市伝説が語られています。月に行ってなかったかもしれないってこと？それはやばい。エリア51近隣では、このような都市伝説を生かして UFO や宇宙人のイメージで観光客にアピールしており、地球外生命体ハイウェイと名付けられた道路も通っています。地球外生命体ハイウェイめっちゃ商売するじゃん。しかし、エリア51が極秘の研究を扱う軍事基地であることは変わりません。そっか、そうだよね。基地の周辺には監視カメラは大量に設置されており、トラックや軍用機を配置して非常に厳重な警備態勢を敷いています。無断で基地の近くに近づくと威嚇射撃をされたりとか、それぐらい危険な場所です。これがエリア51の概要です。さあ、こっからが本題ですよ。やっと来たー。キクヨちゃん、ロゼル事件とエリア51の話は理解できたかな？うん、理解できた。じゃあこっからだよ。ロゼル事件から70年経った今、進展があったんです。70年後に？そう、めちゃくちゃ気になりますよね。じゃあその話いきますよ。でも残念、その話は後半で。本日もご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。早く聞きたい。